い、皆さんこんにちは、榊篤でございます。このね動画を撮ってるのは8月の13日土曜日でございますね。今日はね台風が来ると言われてまして、この動画上げるのは20日頃ですから、20日以降ですから、あんなの全部昔の話やなと思われるでしょうね。来るんでしょうかね台風。別に来てもね夕方にはですね行ってしまうという話なんで、早来て早行ったらいいなと思いますけどね。さて、8月13日付のですね東洋経済オンラインでございます。山崎はじめさんという経済評論家の方、実はどうでしょうね、5、6年前、4、5年前ですかね、とあるテレビの番組でコメンテーターとして横に並ばせていただいたことが2度ほどあったんじゃないですかね。で、名刺交換をすると、とある金融機関のシンクタンクみたいなところの肩書きがありまして、でそのいろんな話を、まあ、その番組って言っても打ち合わせとかありますでしょ。でそのどう言いましょうかね、コマーシャルの時間とか、ね、コメンター同士がでーって喋ってるんですよ。そんな時に聞いたのがですね、13回転職したとおっしゃいましたかね。ちょっとその13っていうのが12やったか11やったかっていうのあれですけども、でとかってその13全部並べていただいたんで、なんとかかんとかなんたらなんたらなんたらって、みんな聞いたような会社ですよ。そのいわゆる大手系列の金融系の会社を、要も13もあんなという、最初の頃はあれだったんですよね、その研究員というよりかは、あれ、なんと言いますかね、そのいわゆる金融機関の職員であったんでしょうね。で、だんだんそっちに来たのかな、なんかよう知りませんけど、その山崎はじめ先生、元と書きますけど、よくお見かけします。東洋経済オンラインにですね、日本人の賃金上昇にはルールある解雇が必要だというタイトルでお書きになってます。まあ、連載みたいなことをされているようですね。サブタイトルが好条件の転職を当たり前にするにはクエスチョンというのがあります。まあよく言われることですけども、日本の国はですね、その正社員にするとなかなか解雇できないからですね、だからその転職がですね、その進まないと、要は席が空かないからだと。で、あるいはですね、辞めた人はですね、年収が下がっていくみたいなですね、現象が起きると。終身雇用がまだ残っててですね、一つの会社に勤めてずっといた方が業産給料もらえると、上がっていくと。転職すると大体下がるんやって、まあ、下がる人も無理、上がる人もいるんですけどね。で、その正社員を解雇できないことが問題やと、私も実際そう思うんです。まあ、最初の方は飛ばしましてですね、こんなことが書いてあります。外資系の投資銀行、かっこ投資銀行というと偉そうに聞こえるが単なる証券会社であるですね、の場合、1億円プレイヤーが転職してくるにあたって仕事が重なる5000万円プレイヤーがクビになるようなことが起こる。その仕事のポジションが一つだとすると、会社にとっては1億円払ってもいいプレイヤーを使う方が期待利益が大きいからだと。その5000万円プレイヤーはですね、十分な退職金をもらって退職するということですね。その退職金をもっとやれというのが、こう山崎先生の主張でございまして、まあ、その通りですね。そのあたり、飛ばします。これ一応ね、1ページ目を貼っておきますんで、説明のところに、読みたい方はなかなかいい記事だと思います。で、ちょっとまた飛ばしまして、人を雇う側にも事情があると。そうですね、当然やんと。例えば先のようなケースで1億円プレイヤーが全く役に立たなかった場合、それはあるでしょうねきっとね試しに雇ってみたけどダメだったからクビにして新しい人を探すというオプションがあれば、会社側は人をより気楽に雇うことができる。正社員をクビにできないというルールは、転職しようとした場合に雇ってもらいにくい社会に加担している面があるのだと。まあ、そういうこと、もうその通りなんですよ。正社員が辞めさせられないということはですね、その要はポストが開かないから、自分が転職するときもですね、なかなか転職しにくいということですね。正社員をクビにできないというルールは、雇用の流動性を著しく妨げていて、日本の人材のセカンダリーマーケットの成長を阻害しているのだと。まあ、その通りでございます。
でまあそのこれだけの退職金を用意したらええやんかという先生のご提案があってですね、ですね、セカンド能力主義的資本主義の先がたい傾向ではないかと要はそのセカンダリーマーケットを拡大することですね。おそらく3つほど経済格差対策が必要になる。まあまあこれもまあもうあれ御意の通りでございますね。ちょっとまだ飛ばしまして、こういうことも書かれておられます。ところで素朴な疑問として、人手不足で賃金上昇がインフレを招いているアメリカの失業率が 3% 台半ば、7月は 3.5% で、景気に盛り上がりを欠く日本の失業率は 2% 台半ば、6月 2.6% で、賃金上昇が不十分だというのは少々不自然ではないかとそうですね、こんだけ完全雇用に近いわけでして、あの完全雇用と申しますのはですね、要は失業者が理論的にいない状態を言います。そんなん言うたって 2.6% もあるやんという流れでしょう。なんと言いますか、大体ね、それくらい 2.6% ぐらいですね、日本の場合でしたら諸説ありますけど 3% 未満の場合ほぼ完全雇用で、仕事がなくて困っている人が街にあふれるという状態では絶対にないんですね。で 2.6% はどういう人たちかというと、休職中の人たちでありまして、まあ、職を自分から選んでるということですね選んでるということなんで、その、まあ、選ばなければ働けるという状態にあるはずですね。でアメリカの場合、この完全雇用の基準が何かしらより高いですね。 5% 未満であれば完全雇用だと言うてる人もいるわけです。 5% みたいな感じじゃないですか。あの 3.5% というのはですね、非常に低いですね、アメリカの失業率としては。日本で 3.5 になると割合大変ですよ。大変や大変や大変やと言うんですけど、まあ、でそれで賃金を上げるのはおかしいんじゃないかという話ですね。まあ、この辺でこうあれしますけども、先生の1ページ目、このあと先生競馬やってはるんですね、競馬本編はここで終了とか言われてかっこええわほんまに私もそんなことやってみたいわ。本編はここで終了、では次は愉快なお友達さんのお話とかで書きたいわほんまにまあええけど、再々私もここで言うんですけども、解雇できないというのはね、不当にそのやっぱり経営者の手足を縛ってるんですよ。私もわずかながら小さい会社を経営したことがありましてですね、6人7人の人を雇っていた時期もあるんですけど、やっぱりね、正社員にするって恐ろしい話なんですよ。解雇できないでしょ。だからこいつどうかなっていう時は契約社員でっていうふうに契約にするんですよ。で新卒の場合はね、もう新卒を契約にするっていうのはその申し訳ないんでね、いや雇いますよって正社員で雇うんですよね。で新卒の場合はいくらかですね、どう言いますかね、その人の社会人としての成長、社会人と言われてクリエイターですけど、私が雇うのクリエイターとしての成長をこっちで見てられるってコントロールできるっていうところがありますよね。でももうある程度出来上がった人っていうのはもうこっちでコントロールできない、その人の職能に対してお金を払うわけであってですね、そうするともしかしてハズレやったらどうしようとか性格が変やったらどうしようとかって、性格なんか分かりませんからね、あの面接だけでは、何やねんこれみたいなさ、私も何度も経験がありますからだからそういう場合は契約社員にして年金にします。で、あれしますね、何年かやってみてよかったらじゃあ正社員ということにさせてもらいますけど、やっぱりね怖いんですよ、正社員にすると。まあ、あとどうなんやろうということで、ね、痛い目に何度も思ってますからね、私もね。最初お前もうあかんで、お前あかんわ、アルバイトやっていう、新卒はアルバイトでやろうってことなんですよね。新卒って7月頃にですね、までうろうろしてたんですけど、コピーライターになりたいというふうに言うてましてですね、えっつってちょっと書かしてみたら全然書けへんそれでもなりたいから置いてくれみたいな感じで、でそいつが1年半ぐらい経ったら使えるようになって、
もう2年ぐらい経ったらなんかディレクターになってるんですよ。まあまあディレクターっていう名称も持たせませんけども、コピーライターでディレクターやってるんですよ。おええやんと思って、4年目か5年目に辞めやがってですね、今はですね、私が経営していたよりもですね、2倍ぐらいの大きい会社の社長をやってますよ。あんなにもうと思うんですけど、私を食わしてくれて言いたいですけど、まあそれはいいとしましてですね、日本の雇用ってそれくらいこう窮屈な、小さい会社でも窮屈なんですね。大きい会社は多少資金的余裕がありますけど、やっぱし、あれですね、利益を生み出すのは社員を業者に雇うというのはですね、大きなリスクであるんで、やっぱりこれね、雇用ね、少しアングロサクソンチックにですね、はい、君クビッてガンとお金を出したらそれでクビにできるような体験に変えるべきでしょうね。その方がまだギスギスするとかって言われてますけど、派遣社員をね、増やすよりもね、むしろね、人材派遣を禁止にしてね、解雇できるようにした方がよっぽどね、健全な競争になると思うんですよね。今の場合ものすごく不健全な気がしますね。長いことじーっといるいて利益生み出さへん人がですね、会社にうやちょっと大きい会社いっぱいいるでしょ、そういう人。あれがね、やめた方がいいわという気がいたします。山崎先生、東洋経済オンラインの1ページ目を貼らせていただきます。はい、皆さんどうもありがとうございました。